1月18日日曜日の晩です。今日はね、キャンプ来ております。初めてのね、タープ使っていました。ね、食事も終えて今焚き火タイムです。空にはね、綺麗な星がたくさん出ておりますね。冬はね、空気が澄んでいいですね。やはりね、星がよく見える。澄んでね、